hours later. どう？楽しかったでしょ、迷子ごっこ。またやろうね。え？あれってうちのクラスの委員長？大野さん。この辺って繁華街だよね。6時過ぎてるじゃん。こんな時間にどこに行くか突き止めるよ。早く。こんな路地裏の雑居ビルに。サイコロクラブ。ここだよね。読めへん。何語？ドイツ語だよ。いらっしゃい、サイコロクラブへようこそ。おい、ちょっと。店長、背後からお客さんに話しかけないでって言ってるじゃないですか。店長の顔おっかないんだから。え？委員長？あなたたち。竹笠さんと高屋敷さん、どうしてここに？その、大野さんを見かけて、それで。ずるいよ、委員長！私には校則破るなって言っておいて、自分はこんな時間に何やってるの？こんないかがわしい人と二人っきりで。私はここでバイトしているだけよ。学校の許可を受ければ、午後6時以降でもバイトすることは認められているの。あなたたちこそ早く帰りなさい。校則違反よ。理不尽だ！どこが？完璧なロジックでしょ。まあいいじゃないか、みどりちゃん。せっかく友達が来てくれたんだからさ。別に、ただのクラスメイトです。どうだお二人さん、せっかく来たんだ、ちょっと遊んでいかないか。遊ぶって何して遊ぶの？はっはっは、ゲームショップに来てゲームの他に何をするっていうんだ。ゲームって、もしかしてここにあるのって全部ゲーム？まさか知らずに入ってきたのか。ここはアナログゲームの専門店だ。これが全部ゲーム。主に扱っているのはドイツを中心とするヨーロッパ製のボードゲームだ。何それ、面白そう。ああ超面白いぞ、やってみるか。うん、やりたい。よし、じゃあ。ちょ、店長、こいつを試してみるか。マラケシュ。も一緒にやろうよ。みどりちゃんの好きなゲームだろ。結構です。仕方ない、では3人で始めようか。はーい、よろしくお願いします。